今日は一緒に登校しよう。下で待ってるから。大好き。も。七クマ。ねえねえ、アイト、数学の宿題やっておいて。なんで俺がお前の宿題を。だってアイトは勉強しかできないでしょ。彼女も友達もいない暇人だし、いいじゃん。可愛い妹のためだと思ってさ。お願い。こういう時だけ都合よく妹を使いやがって。俺、高校2年生の一ノ瀬愛とは未だにこの生活に慣れていない。半年前、中学の後輩である彩菜が妹になったのだ。もちろん血は繋がっていない。父の再婚によってできた義妹というやつだ。そういえば愛とって彼女いるの？さっきいないって言い切ってなかったか？いや、そうなんだけどね。よーく見れば顔も悪くないし、頭いいからいるのかなーって。お前が断言した通りだよ。いない。愚問だった、愚問。まあ、アイトは勉強ばかりしてればいいよ。このガキ。俺と彩菜は兄弟になる前から知り合いだ。彩菜とは中学の委員会活動の仕事をきっかけに顔見知りになった。そこからなぜかあいつは頻繁に絡んでくるようになり、今に至る。根は悪い子じゃないのだが、俺は性格が対極な彩菜のことが少し苦手だった。さて今日の昼は何を。購買に行くんだ。おごってもらおうっと。な、バカ、こんなとこであまりくっつくなよ。誰か見てるかもしれないだろ。人がいないところだったらいいみたいな言い方だね。ずいぶんお花畑な頭だ。そんなこと1ミリも思ってないぞ。うん、彩菜ちゃんお疲れ。あれ、隣の人ってまさか。うん、彼氏だよ。は？先輩と付き合ってたんだ。後でゆっくり話聞かせてね。オッケー。おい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 、どういうつもりだよ。こういうのに縁がないと思ったから。私の優しさ。彼氏だって紹介されるの悪い気分じゃないでしょ。いや、全然優しさになってないし。困るんだよそういうの。高校生の噂ってのは広まるのが早いんだぞ。でも噂が広まっても、愛とはこういう関係が狭いからダメージなくない？このガキ。だが正論すぎて言い返せない。まあ別にいいじゃん。ああいうのは後になって冗談でしたって言えばなんとかなるんだから。それとも何、彩菜を異性として見てるから本気にしちゃった？勘弁してくれ妹よ。昼休み中に冗談だって言っておけよ。うん。彩菜は高校1年生で俺と同じ学校に通っている。廊下ですれ違ったりするといつもこんなことされるんだよな。時折見せる彩菜の意味不明な行動に俺は頭を抱えていた。ないか。こりゃ買いに行くしかないな。普段はあんなに騒がしいのに、寝顔だけは天使みたいなんだよな。てか格好が、はあ、一応高校生なんだから無防備すぎるだろうその格好。起きたか。こんな中途半端な時間に寝てると夜寝れなくなるぞ。それに薄着で寒くねえか。別に。アイトはどこか行くの？上着着てるけど。コンビニ行ってくる。プリン買ってきて。へいへい、金は後で請求するからな。アイトは何買いに行くの？ゴム買い行く。え、なんでそんなもの？なんでって必要だからだよ。俺にとってもそうだし、お前にとっても必要になる。私にとってもアイトにとっても二人にとって必要ってこと？なんだこの変な反応は。彩菜は俺が聞き取れないような声でブツブツと何かを言っていたが、俺は気にすることなくコンビニに向かった。そして買い物を済ませ帰宅すると、ただいま、プリン冷蔵庫に入れとくぞ。え、何してるんだ？お帰りなさい。お帰りなさい。いつもはバカにしたような態度を取る彩菜が、お帰りなさい。いやいやいや、びっくりだよ。本当は愛とは言葉足らずだな。
何を言ってるんだ。アイトがテレヤということはよーく分かった。まあいいわ、乗ってあげる。こういう形の愛もあるよね。テレヤ、こういう形の愛。私ついに捧げるのね。何してんだ、風邪ひくぞ。そんな格好でうろついて。すっとぼけはやめな。女に恥かかせないの。ほら買ってきたんでしょ。私は準備できて。輪ゴム買ってきたんだ。さっき言っただろう、美術の授業かなんかで使うんだよ。それに俺も綾乃も整理整頓が得意じゃないから、プリントとかノート束ねるときに使うだろ。多めに買ってきておいた。あれ、顔真っ赤だぞ。熱でもあるんじゃないか。もう知らない、バカアイト。ちょ、プリンは。なんなんだあいつは。また綾乃のおかしな行動を解読しなければいけない。俺は名探偵のように推理を始めた。しかし結局のところ、なぜ綾乃があんな風に取り乱したのか俺には理解できなかった。今日は焼きそばパン気分だな。あ、綾菜。黒歴史黒歴史黒歴史。私は知らない知らない知らない。どうしちゃったんだあいつは。いつもは目があったら光の速度で絡んでくるのに、ここ最近綾菜は俺と目を合わせず、家でも学校でも会話が極端に減った。思えば俺がコンビニに行った日からあんな感じだ。間違ったプリンを買って怒らせたのか、それとも整理整頓が苦手って言ったから怒ったのか。今日彼女が家に遊び来るんだよ。おお、こりゃやれるチャンスだね。たく真っ昼間からお盛んな話を。下ネタとか聞くのも苦手なんだよな。でもゴム忘れんなよ。分かってるっての。昨日コンビニで大量に買ってきたわ。大量って何回やるつもりだよ。コンビニゴム。絶妙に綾菜と会話が噛み合わなかったあの日のことを思い返す。愛とか捧げるとか照れ屋とか女に恥かかせないとか言ってたけど、まさか。事実確認をするのは今がチャンス。綾菜はなんだ、その保健体育の授業を受けたこととかはあるか。何その質問。確かに気持ち悪い質問だ。あるけど、どうして。あ、いや、そのまあ高校生にもなればあのゴムの存在は認知してるだろうな。だけど下せぬ。もし仮に俺が例のゴムを買ってきたと勘違いしたとするならば、なぜあんな反応になるんだ。肯定的に受け入れ、まるで俺と綾菜が当事者かのような反応だった。普段ならドン引きするか小馬鹿にするはず。え、結局何が言いたいの。あ、いや、俺はだな、この前コンビニ行って輪ゴム買ってきただろ。あの日から綾菜おかしいし、もしかして別のゴムと勘違いしたんじゃないかなって。遠回しに聞くのは面倒だったため、俺は直接聞いてしまった。知らないバカアイト。ちょ、綾菜の反応が答えだった。どうやら勘違いしていたらしい。綾菜は顔を真っ赤にして部屋を出て行こうとする。だが扉の前に着くと足を止め、顔を半分俺に向けてこう言った。初めてがアイトだったらいいの。そう思っただけ。え、好きなの。中学の頃からずっと。はあ。それだけ言って綾菜はリビングを出て行った。その日綾菜が自室を出てくることはなかった。おはよう。おは、は、ん？昨日のこと思い出した？言っておくけど、好きって言ったのは夢じゃないから。もうどうにでもなれ。完全に開き直ったよ。本気なのか。私はアイトのことが好きでずっと悩んでたの。ずっとずっと。妹になるって知った時は、頭がおかしくなりそうだった。私の苦悩はアイトも味わえ。悩め悩め。そして私をもっと意識しろ。そう言って綾乃は部屋を出て行こうとする。だが昨日と同様、扉の前に着くと足を止め、顔を半分俺に向けてこう言った。
は一緒に登校しよう。下で待ってるから。大好き。傷つくな。そんなに警戒したような目で見ないでよ。いや、警戒はしてないけど、どうにも実感が湧かないというか、まるで夢を見てるんじゃないかって。何？夢だと思うくらい私と付き合いたかった？違うっての。あれ、あやなちゃん、おはよう。彼氏とラブラブだね。状況まずい。こいつ誤解を解けと言ったのに。ああ、ごめんごめん、言い忘れてた。それ冗談なんだ。え？彼氏じゃなくて兄なの。この前はふざけたノリで彼氏とか言っちゃった。なんだ、そういうこと。でも兄弟仲いいって羨ましい。それじゃあ後でね。うん。意外だな。誤解解かないままにすればよかった。いや、そうじゃなくて、愛との彼女気分味わいたかったから友達にあんなこと言ったけど、もう好きって言っちゃったから堂々と行かないとね。それに愛とに迷惑かけちゃうかもしれないし、まあ私が思いを伝えることの方が迷惑かもしれないけど、でもそれ以外の迷惑はかけないようにする。じゃ、そういうことだから。どこか申し訳なさそうにしている綾乃を見て、彼女が発した好きという言葉は真剣なものだと理解した。だから俺もその気持ちに真剣に応えなければいけないと思った。なあ、ちょっといいか。何？私と一緒に寝たくなった？真剣な話をしよう。私もしかして振られちゃう？俺、綾菜が兄弟になる前もなった後も、綾菜を異性として見たことがない。そうだよね、分かってた。それどころか苦手だったよ。騒がしいし、俺をいつも小バカにするし。ごめん。でもその行動の裏にはいろんな思いがあったんだな。今回の一件で本当の綾菜がどんな人間か少し分かった気がする。今まで俺は綾菜のことを全然知らなかったんだ。俺は綾菜の兄、綾菜は俺の妹。その関係は両親が離婚しない限りなくなることはない。そうだよね、無理だよね。何しちゃったんだろう私。これから気まずくなるじゃんね。全てを受け入れるよ。そして綾菜をもっと知る努力をするよ。それでもし、もし私のことを異性として見れたら付き合えるってこと？世の中の可能性を全て否定するのはちょっと違う気がする。調べてみたんだが、義妹とそういう関係になるのは法律上今はそれで十分だよ。私もっともっと愛と意識させてみせるから、絶対妹として見れなくしてあげるからね。俺は理性の狭間で戦っている。乙女のような表情で悩む綾菜に、真剣に俺のことを考えている綾菜に、少しグッと来てしまったのだ。世間から見て俺の返答が正解かはわからない。だが綾菜の満面の笑みを見て、今の彼女には正解の返答だったと安心した。最後までご視聴いただきありがとうございます。胸キュン漫画七熊では、思わずキュンとするような恋愛漫画を毎日公開中。ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。またねー。